さあ始まりました、はい、パンプトモのアメリカンチャンネルアメちゃんということなんですけれども、今日も、はい、健三先生です。これもうさっきのあのねカンジャンケジャンでしたっけ、はい、の下りからもうなんかボリューム2行くことになっちゃったんですよね、はい、ということで、はい、ありがとうございます。ボリューム2でございます、はい、今日はこちら見えます、はい、カフェオニオンというね、はい、これ何ですか、カフェオニオンって。ここはね、老舗の、はい、結構古くからある、はい、あの韓国で有名なカフェなんですけども、はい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 、こちら、ケノセって多分行ったことないでしょ、これ。いや、ないですよ、全くないですよ、こういう場所は、はい、あの韓国好きだったら、はい、結構ベーシックなんですよ。あ、ここベーシックなんですね。ベーシックです、はい、なんですが、やっぱダンス同様、はい、ベーシックって大事でしょ、はい、ね、まあ、基本は忠実にしていきたいな。12ロック大事でしょ、はい、はいはい、ありますね。あるでしょ、はい、そういうね、やっぱ健三先生にベーシックを感じていただきたいという思いで、はいはい、私今日来ました、はい、お、アメちゃん。何が有名なんですか。だから、あの白いね、タワーのちょっとね、あのスイーツがあるんですけれども、ぜひそれを食べていただいて。白いタワーのスイーツって何ですか、これ。謎でしょ。謎でしょ。謎でしかないと思いますよ。あの、行ったらわかりますから。本当ですか。はい、ということで今日も、はい、アメちゃん、はい、アニョハセヨ。アニョハセヨってことで、やって、はい、ありがとうございます。はい、そうそうそう。ジャパントモのアメリカンチャンネル。さあ先生、はい、選んでいきましょう。はい、よろしくお願いします。健三先生、はい、あ、これが有名な、これでしょ、パンドロ。パンドロ、パンドロさん、パンドロ。やっぱやっぱベーシック行った方がいいと思う、はいはい、絶対に。基本にパンドロさん行かせていただきたいと思う。だよね、こっちが減ってるんですけど、こっちから行く、うん、あえてそっちからね、はい、あえてこっちから行く。なるほど、いいっすね、はい、でけえよ、でっけえ、でけえよ。これ拳一つ分ぐらいあります。結構でかいよ。大丈夫ですかこれ。いやー、でもまあスイーツは大好きなんで、ね、いいよね、スイーツ男子として、はい、あ、スイーツ男子。はい、スイーツ男子。なるほどね、はい、甘党男子です。水団ですか。水団です。水団、水団です。じゃあ私はやっぱチョコ好きなんで、チョコ、あっちエリア行ってもいいですか。あ、ちょこっとね、やっぱチョコ好きなんで、ちょこっとね。やっぱ、はい、そしてクロワッサンも好きなんで、はいはい、これチョコクロじゃないですか。チョコクロいきます。ダークチョコレートサンチュリッツベターロール。今ごまかしたでしょ。今ごまかしたでしょ。ソルトベターロールだから、ソルティーベターロール。はい、はい、1個じゃちょっとさ、はい、もう1個ぐらいいこうよ。マジ。もう1個ぐらい結構追い込みますね。もう1個ぐらい行こうよ。2軒目っすよ、スイーツ男子。はいはい、じゃあどれ。いや、健三先生どれか。何が有名なの。まあこれが一番ベーシックで、あとはまあお好きなやつでいいんじゃないですか。食べログとか載ってないですか。出てないです。出てないです。じゃあ、どうするね。じゃあ俺これどれ。いちご、いちご、ストロベリーパストリー、ストロベリーパストリーいきます。ストロベリーパストリー、はい、まあまあ甘くますね。じゃあ俺は、はい、いきますよ、はい、このチョコレート。うまそう。はい、じゃあこれで白と黒の、あ、白黒共演。なるほどね、バランスも考えてるね。はい、バランスも考えてます。さすがです、はい、じゃあちょっとこれで飲みも頼んで、はい、はい、食べましょう。アメちゃん、コーヒーも来まして、はい、2階に上がってきたんですけれども、はい、ちょっと見ての通り、はい、あのリノベーションしてる感じでしょ。はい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 、はい、そうですね。なんかあのこれはな、どう、工場とかそういう感じなんですかこれ。そう、もともとこの辺ソンスっていうエリアが工場地帯だったけど、はい、はいはいはい、
それをこうリノベとかしてカフェだったりとか、はい、おしゃれなショップを作って、はい、今すごいホットスポットになってるエリアなのよ。え、じゃあ今韓国はそういうなんかスタイルが流行ってるんですか？そう、どっちか言ったらなんかこうラグジュアリードーンってやつよりは、はい、なんかこういうレトロポップっぽい感じの、はいはいはい、オーテンションのお店が結構流行ってる、はい、めちゃめちゃ楽しいじゃないですか。いいでしょ。はい、うまそうなスイーツと、はい、おしゃれな場所と、うん、ケンちゃんがいて、はい、最高です。いやもう最高でしょ。最高、最高でしょ。ってか乗ってみましたけど、ね、本当に勘弁してくださいよ。やりましょうよ。これなんだっけ、もう名前ちょっと忘れちゃったけど、ベーシックと言われる、いやいや、もうこれもうあれもう富士山よ。富士山だよね。富士山、富士山、ほぼ富士山がエレベストエベレストな、エレベレストね。エベレストな、まあ、そういう間違いもあるんですよ、英語なんで。そういうお茶目なとこもあるんです。はい、アメちゃん、じゃあね、それもう一番定番な富士山からね、エベレストですよ。エベレストまあまあどっちでもいいんですけどね。マウント富士にしときましょう。食べてみます。すごくない、この何これ、うわわわわわわ、うわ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 、何これ、え、うわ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 、粉よ、やば、大丈夫これ、映していい、これ大丈夫、いやいや大丈夫大丈夫、これそう、じゃあいただきます。お、一口でいってるわ。うん、いいね。あ、うまいね。ドゥドゥ、なんかシフォンケーキみたい。あ、なるほどね、うん、中はシフォンな感じだもん、うん、なるほどね。ちょっとなんか固めのシフォンケーキみたいで、うんうんうん、美味しいですよ。いいね、うん、うん、ちょっとじゃあ私もいただきましょうね、うん、じゃあ、はい、じゃあ俺はこちらの、なんだっけ、チョコ黒、チョコ黒、チョコ黒、黒なのかな、これちょっと黒が怪しくなってきたな。よく見たらなんかコッペパンみたいだけど黒じゃねえかな、これ行ってみましょうよ。行ってみますよ。黒だとし、あ、なるほどね。あ、待って、これごめん、直撃の方がいいと思います。はい、直撃で行きます。共撃どうぞ。どうでしょう。うん、どうでしょう。なるほど、黒じゃありません、コッペの方です。もうなんか銀チョコみたいになってない、コッペパンスタイルですね。コッペパンなんだ、うん、ただチョコがそんなめちゃくちゃ甘くないから、はいはいはい、いけちゃうね、これ。あ、いけちゃうんですね、うん、いけちゃう。あ、でも美味しそう。うま、うん、うん、クロワッサンかと思ったらクロワッサンじゃなかったよ。アメちゃん、さあ2個目いきましょうよ、ケンちゃん、こちら。もうなんかもうこれもうすごい、もう残骸みたいになっておりますけどめちゃくちゃこれ粉の量すごいのよ。じゃあ2個目行かせていただきますよ、これ、うん、うわ、あ、これディッシュ、これ、あ、開くんじゃないですか、これ開く、ちょっと、うわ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 、なにこれ、チョコやば、なにこれ、え、これチョコレート、オンチョコレートみたいになってますよ。オンチョコ、うん、オンチョコチョコチョコそれなんかやれみたいやめてくださいよ。オンチョコチョコチョコピーってことでしょ。やってくれた。おオンチョコチョコやって、はい、オンチョコチョコチョコ、あーもあるよまだ出ました。これボリューム1見た人は分かると思う。いや今本当にもう多分言いたくてしょうがなくてもう食い気味でグッときましたからね。アメちゃん、ボリュームいいじゃないですか。2までこれ引っ張るといい、ね、やっぱ韓国トモくん乗ってますね。本当、はあ、日本のロケの時と全然違うですよ、テンションが。ありがとうございます。やっぱさすがですよ、本当に。韓国バージョンの友で行かせていただいて、ね、おりますんで。はい、アメちゃん、食べ方困るよね、この大きさは。すごいよ、これ。たださ、うん、なんか子供の頃さ、こんなさ、大きなさ、うん、こうパンとかスイーツあったらさ、なんか、うん、食べてみたかったもんね。そうだよね、夢だよね、これは、うん、そう。ちょっとお邪魔します。 お邪魔します。開けてからの、あ、なるほど、中のチョコ、これをこうつけて食べるべしでしょう。贅沢だね、絶対そうでしょう。そういうやり方しないと。いった、うん、いったわ、しまいますしまったね。あ、これは普通にうまいね。うん、やばいよ、これ
めちゃくちゃ甘そうじゃん、うん、なんかちょっとパウダーかかっててね、ティラミスみたいな感じもね、あるね。なるほどね、うん、そういう要素も含まれてるわけね、うん、はい、うん、ちょこちょこちょこ、あーあああちょっと反応しちゃうじゃないやってくれるんですよ、ありがとうございます。待って待って、アメちゃんこれも美味しかったですし、うんうん、富士山も美味しかったですし、富士山も良かったですね。 あとこれ食べた、これもちょっといただこうか、はい、じゃあ食べた方がいいんじゃないですか、ね、と思う、うん、このこれはディッシュ感あるでしょ、うん、ディッシュ感、ストロベリーなんとか、はいはい、待って、ジャムが入ってる、ほら、あ、ジャム、ちょっとタルトっぽくなってるのかな、これなってるよ、これいちごジャムも入ってて、うん、ほら、見て見て見て、やっぱさ、韓国のスイーツって、うん、ジーナワにはいかないね、はい、なんかトリック隠されてんじゃん、そういう確かに確かに、中にさ、今みたいに開いたらチョコとか、うん、中にジャムとかあるじゃん、うん、そう考えたらこれそのままだったねコッペパン、コッペパンコッペパンにチョコ塗った感じ、ね、いただきます。お、食べて、お、うん、うん、どうですか、うん、めっちゃうまい。何これ、ディッシュ、うん、が普通日本だったらディッシュだったら60層ぐらいなんだけど、はいはいはい、80層ぐらいになってる。そんな層で分かるレベルなんですか。80でいってますわ、これ。やっぱさすがっすね、やっぱカフェマニアというか、うん、まあ、すごいっすね。いや、でもこれもディッシュも美味しいんですよね。うまい。こっちのうんちょこちょこちょこ、あー、もう美味しかったってことですよね。ああ、ちょっと噛みすぎ。いや、そこはぜひ、いや、今のはともくんは悪いです。悪い、はい、今のは乗っかりましたから。悪いね、はい、すいません。アメちゃん、いやー、じゃあちょっと、うん、全部いただいて、うん、次のエリア、はい、うん、ボリューム3、嘘でしょあるかないかちょっと分かりません、はいはい、もし何かいい場所があれば、はい、付き合って、いただこうかなと思います、はい、けれども、この先は本当にギャラ発生します。いやでも楽しいですよ。なんか知らないとこ行けますし、はい、なんかここもやっぱど定番のカフェってことじゃないですか。はい、そうだね。僕はやっぱあんまり韓国とかわからなかったんで、うん、すごいここに来てもうなんか非日常を味わえるというか。なるほどね。はい、もう空間もそうですけど、うん、まあおしゃれっていうか何があるんだっていう、そのサプライズっていうのは本当に旅の中ですごい重要かなと思う。いいですよね、はい、最高です、ね、ここ外もあるけど中も結構おしゃれで、うん、中の動画ちょっと差し込んどくので、後でなのでそこちょっと編集で、やってもらいます。はい、はい、ということで、はい、もしかしたらボリューム3あるかもしれませんが、はい、付き合いありがとうございます。ありがとうございます。楽しいです。ということで、アメちゃん、チャンネル登録、そしていいね、高評価、コメントも読んでおります。ぜひよろしくお願いします。よろしく。ということで、ケンゾさん、ありがとうございました。ありがとうございました。次の動画で会いましょう。絶対出ませんから。わからんよ。はい。